あ、どうもー、よいしょー。いやー、今回はね、クラブフェイトがね、お送りするということでね、例年通り、俺せやな、俺らやな、はい、次代表、次期代表、ありがとうございます。俺や、はい、リアと、なるみしゅんすけですね。はい、まあ、いつも通りなんでね、姫は分かってると思うけど。いや、新しい T シャツのくせに。とりあえずタイトルコールいきます。冬月グループが送る今日のショータイム、よいしょ。はい、始まったぞ。始まった。出ちゃった。素の部分出ちゃった。無言。いや、みんなコメントありがとうね。来ました、めっちゃ来てるコメント。無言ダメダメ。ありがとう千葉。まあ僕は千葉出身なんでね、本当俺もう本当千葉出身なんで、ありがとうございます。本当にそうやな、ありがとうございます。結構来てるよ。なんかね、もうね、おい、あ、次期代表リュウありがとうね。じゃあ、あのさ、なるみしゅんすけ元主任っているよ。よく知ってるね、確かに。元主任、よう知ってるわ。あれやね、なんか帰れっておかしいでしょ。帰らないわ。帰らへんぞ。帰らないわ。帰る、残る。家ないわ。残るよ。家ないわ。あれね、結構こうやってね、みんな見てくれて嬉しいね。そう、嬉しいですね。めっちゃなんだかんだフェイトが好きなんだろうな。嬉しいわ。グループで一番フェイトが好きなんだろうな。もっと愛してな。しょうがないな。しょうがないな、お前ら。お前しょうがないやつだったな。お前の顔もしょうがないな。しょうがない顔してな。まあやっぱりね、まあ、結局はまあフェイトなんですよね。結局はね、ルーティーグループは結局はフェイトだね。結構見てコメント来てますね。コメント、あ、でもラビ人気やな。やっぱまだみんな知らんのにな。ね、今はまだガヤやけど、ね、後からまあ見とけよてめえらみたいなね。まあ、ラビは本当やっぱ山田電機ラビだけネット中や。やっぱ世界の山田なんでね。まあ、電気系は強い。負けないですよ。下北で買ったシャツには負けないですよ。まあな、ガヤか声出してもなんやかんやわからんと思うから、うん、そうすね、じゃあもう出しましょうか。まずほんじゃね、今日新人紹介いっぱいしていこうと思うんで、いきますか。まずほんじゃ、いきましょうか。フェイトね、今何人増えた先月。もう15人は増えましたね、ほんとガチで。15がグループで一番人数が多いっていうな。だから今日は、一応ね、今日はね、在籍が一番多いんでね、はい、新しくなるということで。そうですね、2人在籍、在籍でしょ。いや、在籍でしょ。じゃあ、まずね、でも、とりあえず新人3人ずつね、じゃあ紹介していきます。まずね、さっきはね、ラビアビ人気のね、ラビくん。おっ、そしてね、ソラくん。おっ、おい、お前ら。そして、セイラくん。どうもせいな、せいな、ちょっと飲みすぎしてんだ。ちょっとドタキャンが一人ね、いるんですけど。二人、自己紹介どちらから先に自己紹介して。いや、もうそらちゃん、もうそらちゃんからね、はい、自己紹介。兵庫県のスーパー田舎から出てきました、そらです。はい、だけ。おー、大丈夫か。おい、言えや。おい、アピールせえや。アピール。大丈夫、お前関東は嫌いって言ってたじゃん、お前。大丈夫。いや、関東嫌いはこのいやいやいや、俺はもう世界中のね、リスナーさんを愛してるからね。もう落とし屋だ。関西の2人ね。関西の2人、大阪はね、関西の2人来てくれたからね。俺喋ってないのにね、もうこの僕のコメントの量ですよ。これね、いやいや、なんかお前ちょっと調子乗ってるよな。いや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 、まあ、調子乗ってるの。いや、調子乗ってますよ、そんなもん。天気出たもん、これも。いや、もう今日ここにマリリン・モンローが一緒に来てるんでね、もう本当にもうこれ僕の彼女なんで。なんかそうやって体に合わせてきてる感じが。いやいやいや、もういやいや、もう下北様に言われたくないですから。あとラビ、まだ知らんくもから自己紹介して。そうですね、いやいや、もうね、最近ね、入ったね、カリスマ新人のね、天樹ラビっていうんでね、もう自分で言う時点。いやいや、もうこのね、コメントの量がカリスマ感を
をね表してるんでね、いや本当にね、やるな、すぐ明日からね僕にお金使いに来た方がみんな得ですよ。はい、じゃあどういうラビ、どういうメリット、どういうメリットあるの、ラビにお金使ったらどういうメリット、俺にお金使ったらね、もう俺なんか僕の遺伝子を差し上げるっていう。いやいやいや、もう真っ暗やん、いらないわ、今ニコ生見てるね、リスナーさん僕の遺伝子欲しがってるんでね、欲しがってるから、欲しがってるからね、もうパシャかバリアンでね、もう差し上げますよ、本当に。ジローかな、ジローね、誰がニンニクなんすか、もうそれはニンニクじゃないですか、ね、知らんの、いや、それ知らないです、あの有名なホテルジロー知らんの、ホテルジロー、ズバリそれは幽霊が出るそうなとこ知らんの、いやいや、もう幽霊と一緒に遺伝子差し上げますよってことでね、いや、ほんと遺伝子くれってこれ言われてますよ、わわわ、最近ね、こうやってね、大阪からもね、来てくれてね、着払い着払い、昔の俺の店の名前出すな、ファルナ、ファルナの俺の店の名前出すな、おい、ファルナが僕の店なの、こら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 、もうやめろやめろ、やめろやめろ、ファルナ二丁目の店でしょ、いやいや、それしんすけだよ、それはし、それはダメダメダメ、こらこらこら、もうそれはしいでしょ、もう誰がこっちなんすか、もういや、だから、だんだんあれな、関西食つんくなってきたな、関西食、おいおい、ペットがな、関西食つんくなってきたわ、なんかまあ全然関東、関東なんで、関東が一番ですけど、いやいや、もう関東が一番って言ってるやつに限って大したことないんすよ、ほんとに、大丈夫です、関東千葉と茨城で日本は回ってるようなもん、いやもうそんな中途半端な、それは絶対あれやそれはあれやあれ、ディズニーしかないくせに何を言ってるんですか、あれよ、素人言う似てるホストいるらしい、そうなん、俺かな、俺これ誰だ、言われますよ、素人言う似てる、いやいや素人言う、なんかガチなトーンで言われても、シレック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 言う、え、ヤマビそれあのシュレック、それあの噂のホストラブのやつ、イベント前のやつ、翔さん怖いわ、ほんとに、ナルミ代表出ててやめて、ナルミ出てるから、2人どうなん、あの最近1ヶ月ぐらい、2人は、そうですね、まだ僕は1ヶ月ですね、ちょうど1ヶ月、1ヶ月入ってどない、フェイト、また、まあ前やってたもんな、関西で、そうですね、どう、新しいな、店でやってる、まあやっぱあの歌舞伎町みたいな、南ってなんかノリが軽いみたいな、軽いっていうか、みんなバーみたいな、もう南に敵作ったね、今な、うわ、いや違う違う、そういう意味じゃん、これがねよく言うね、関西やね、関東が魂、関東に魂打ったみたいなね、いやまだそんなことない、まあ俺はもう売りまくってるからな、もう俺もね、一番ね、ヤマビに似てます、僕さっきから軽くどうなん、軽く大事からね、前の店からしてどうなん、いや、前の店からしたらそうですね、やっぱね、冬月グループ、まあこのね、日本で有名なグループってことでね、もうすごいね、もうこのね、入れる優也、取締役をね、筆頭にすごいね、優しい先輩ばっかでね、もう絶対売り上げ出さないと、でも恥ずかしいぐらいのグループですよ、皆さん分かりましたから、まあまあやるからやな、そういうことが見えへん、優しい、やっぱりね、日本一目指すっていうねことなんでね、あ、そっくりそっくり、もう似てる似てる、大丈夫、大丈夫、大丈夫、怖い、これさ、俊介のアイオンやんか、やばっ、もうちょっといい声出します、音が汚い、音が汚い、カズヤさんがここに投げてくれたんで、これ置いときますわ、じゃあだから一発芸とかないよ、通りもよ、新人通りも一発芸よ、あら、なんかないの、二人なんかないの、一発芸、これ何、これ何、これ何、ないの、ないなら次行くよ、ないなら次もう待ってるから、何帰り、似てる似てる、おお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 あ、お二人なんかないの、なんかないの、なんか一発芸とかさ、なんか難しいな、一発芸、うん、やっぱりさ、一発芸、うん、危ない、ストローありますか、ストロー、それストローありますか、ストロー、じゃあ、そら、それモノボケして、それモノボケして、モノボケめっちゃ、なんも台本にないやつじゃないですか、台本にないやつ、ぶち込みますね、ストロー、それやして、ストローないですか、ストロー、これ、それか、かぶってみて、明日から締めるくるもしてんから、ストローないっすか、あ、父さんストロー、やってるやってる、ちょっとカメラ、コメント拾うわ、コメント、うん、多分あのうちの授業員だろうな、何だよ、
あれ、あれ、あれ、朝なるみずらで井上陽子おかしい。なすぎとかあわちんことかうるさいよ、そんとこ。待て、空、なんかしゃべれ、かぶったよ、なんかしゃべれよ。ちょっと、斬新なメッシュ入れてみました。おー、さすが関西、さすがもうちょっとコメントに入れてみましょう。さすがです。ほんまうちの従業員でいります。あのあ、メッシュ入れてる斬新なメッシュ肩に乗せます。おい、ラビタン、なんだ、泡チンケーって。あの、僕ね、昔ニコ生でね、あのチンコを泡で隠して披露するっていうね、ことをして、コミュニティを消されたっていうね、運営さんに。はい、それはそういう伝説があるんですけどね。はい、出したらあかんわ。出したらあかんすけどね。おい、今日は出すなよ。今日は出すな、出すわけないじゃないですか、そんなもん。ほんまレベロ、ほんまレベロ。いやね、それはね、もう二度とやらないですね。そうな、あ、そうなんや、あったんや、そのこと。いや、僕の一発芸まだなんすか。ちょっと待ってるんですけどね。ほんで、あ、来たよ。なんとね、一発芸、ラビス、ラビさん自らね、行きますよ。やっちゃうのか。あら、ラビスさんの一発芸もね、3、3、2、2、1、1。僕にね、明治ブルガリアヨーグルトをね、飲むヨーグルトがあるんでね、これを鼻からね、ちょっとな、飲んでみたいと思います。おー、マジか、お前。それはほんまの芸やんけ。いや、もうこれ鼻からの芸、もうそんなもんね、見といてくださいよ。もうなんか中途半端にやるんじゃないですよ。見といてください。あ、カメラこっちの方がいいんちゃう。あ、カメラこっちの方がいいんちゃう。じゃあちょっと誰かね、ライト持ってくれ。カメラこっちの方がいいんちゃう。カメラ変えた方がいいんちゃう、こっちに。カメラあれ、いきますよ。大丈夫か、お前。まだ見えてる、見えてる。無理はやめろよ、無理は。見えてます、見えてます。あ、これ、これね、これね、はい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 。お、マジ、マジやん、マジやん。これ鼻から一気にいくから、まあ、お前ら見とけよ。ああ、見とけよ。ストロー流されるわけないから、誰か9振り。3、2、1、9。あんま出えへんかったけどね。ストローの長さがね、ちょっともう一回いこうか。3、3、2、2、1、9。あれ、ストローがあんまり届かなかったね。あのね、ちょっと今日あれやな、ストローが届かなかった。今日あれやな、あの、あれれれれ、まあ、シュウスケよりすごいやん。いや、もうこれね、ラビタ変なことしないねっていうのは。いやいやいや、もうこれ本当に、なんなんと頑張りすぎて、頑張りすぎ。いやね、もうこれね、昔に、もうええやそれ、もうええやん、そうぜ、すべてだね。一瞬すかね、もうなんだ、青のりの、青塗りの高級車だね。青塗りの高級車、これのこと、これのこと。俺がね、もう完全にね、滑っちゃいましたけどね。まあ、そうでもね、もうね、もう時間や、二人は。え、もうですか。なんか、最後の二人、なんか、言いたいことある？二人。お前ら寒すぎるんだよ、お前。関西人なの、もう。いやいやいや、もうね、もう千葉県、ディズニーしかない人がもう何も言ってるんだよ。二人、なんか言いたいことある？関東のお料理面白くないぞ。最後になんかないの？最後。うん。ニセラルミアウトとかおかしいから、マジで。ニセラルミね。いや、ニセラルミ。なんもないの？ニセラルミね。二人ないんやったらもう、ここ撤収やけど。いやいや、もうそんなね。最後、一言ずつ、ほんじゃ。じゃあ、空から一言。俊介、いちご食べてて、いちごないから。これは、あ、忘れとんねん、お前。すいません。忘れとんねん。もう一人、金髪で、ちょっと顎出てるやつが、今日おらへんけど。俺やから。あ、おっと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 。あ、ちょっと、おら、来い。ちょっと。ちょっと、来い。ちょ、早く来い。ちょ、3秒で。影武者になるみや。ちょ、来い、早く。いやね、すごいすごい。もう何人来たの。遅刻したけど、ね、荷物まで、荷物めっちゃ、荷物めっちゃ入ってるかな。ちょっと、この顎出てるやつと、22日、4月。カメラないから、あっちだ、カメラあっこだ、カメラあっこだ。4月22、火曜日、僕ら2人入店さんあるんで、よかったら、よろしく、よろしく。おはようございます。みんな来たってね、ね、新人のね、二人がね、イベント。よろしく。まあ結局お前らそのレベルってことで分かったら。そやな。まあ、もう喋るよ、もう。勉強しろ。いやいや、もうね、なんかね、なんかね、いやいや、皆さん思ってて、この人ね、この人こんなこと言ってますけど、今皆さんね、ここでアンケート取って、僕と俊介とどっちが人気かって比べてね、負けたらじゃあね、もうカロリーを飲んでもらうっていうのでもいいんですけどね。帰れ帰れ。本当にね、
うるさい、帰れ、はい、お前関西じゃないから、お前日本の中心これだから関西、関東、関東、じゃあじゃあ最後に1個だけ、じゃあジェシカさんの名前出てるんですかっていうね、もう感じでもうお前うるさいな、お前、いやそうそうだよ、2人ほんとだよね、はい、ありがとうございました、どうもありがとうございます、ありがとうございます、そらすでした、ありがとうございます、もう時間がもう末期やから、もう偽物変えらんかい、おかしいんだね、ありがとうございます、帰れお前、お前も帰れ、俺もなるみとして言ってるわ、俺もなるみだわ、まあなのね、早速ね、ね、イケメンの2人来てくれたということで、まだいるんですよ、新人の子が、いるんですか、うちの店、おるおる、新人とかいるんですか、おるおる、じゃあ紹介します、来ました、タイヤくん、ひなたくん、そして神崎くん、カイトくん、おいでおいでおいで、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 え、タイガくん、タイガくん、あれタイガって名前聞いたことある、えタイガくんがね、まさかあれおいおいおい、お前新人じゃんやろ、お前なんで新人のくくりでくくらんの、お前一回フェイント飛んだ自分じゃないの、お前一回飛んだやろ、お前じゃあ皆さんね、皆さんお前全国放送、いや全国放送、あれあれしかも生放送、あとはっきりさん、まずはね、カズキの紹介、あーそうだ、あ、自己紹介、あ、どうもはじめまして、カズキです、はい、もうね、あの今入って1ヶ月くらいですけども、ナビ君みたいに、お、なんか届いた、あ、あ、行きましょう、まああの裏社会の真相っていうね、こういうの飛んできたんだけどね、あのどうすればいいか分からないし、皆さん読んでみてくださいね、どうはい、よいしょー、はい、次じゃあ、じゃあ、カイトくん、はい、自己紹介して、え、え、いきなりっすね、あ、いきなりいきなりじゃねえ、振りあるわ、ちゃうやないか、自己紹介していただきカイトです、あの、まあ朝比奈カイトって言います、よろしくお願いします、うぇーおいおいあとのフェイトのね、ホストやかましい抱えとかみんな C ね、はい、次はカズキ飛ぶでしょ、カズキ飛ぶでしょ、穴がち間違いだよね、どこ探して、まあいいんじゃないかな、飛ぼうか、お前は、お前飛ぶな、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 初めまして、ひなたです、アピールポイントはくじびれ、くじびれだ、くじびれだ、この店で多分一番おしゃれなんで、ないわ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 、見ろよこの花、ないわ、一番おしゃれや、いや、こっちもやってもらおうよ、グイグイできん、グイグイできん、さっきからあの、か、あの、鳴海代表が結構ちょいちょい送ってくるっていう、裏方の仕事しすぎよ、代表、代表、裏方、いや、お前、ちょうどエッチなページ、ちょっと待って、なんか何がエロ、エロ法みたいな、エロ法みたいな感じが、エロいわ、もう閉めていい、もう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 すいません、はい、自称ね、フェイト一番のおしゃれなバンドです、よいしょ、はい、シュンスケでおしゃれよ、これはじゃあ、いや、これ間違いない、最後ね、最後ね、最後、はい、あれあれね、新人の、はい、おしゃれじゃないよって、ね、4日前にミーティングで日向、タイガー、カイト、カズキって言われた時からなんで俺新人のクリに入ってるかなと思ってたか、俺気づきました、おう、あれだ、なんでだね、お気持ち、え、お、ガヤがうるさい、ガヤがうるさい、決め言葉言おうとしてたな、ガヤがうるさい、気持ちはいつでもフレッシュ、いつでも新人の心を忘れない、歌舞伎の木村拓哉こと、全部うるさいけどな、決め言葉よいしょ、よいしょ、途中噛んだ、そう、戻ってきた、一回飛ぶねんけど、あ、じゃあ、ありがとうございます、全国放送飛んでるやないか、インド人やな、えインド人やな、おかしい、バイト、インド人、バイト、バイト、インド人やない、ちょっとみんなコメントもうちょっとで、コメントもうちょっとで、なんかキャラ濃いな、なんかキャラ濃いな、どうかしてる、コメント書いて、コメント、バイトのインド人ね、バイトのインド人、カレー屋さんで働く、カレー屋さんじゃない、コメントのカレー屋さんじゃない、コメントない、コメント、ゴキブリってだよ、ゴキブリ、絶対、絶対長い付き合いの人、偽の海空気呼んでるわ、偽の海空気呼んでるわ、ブラジルじゃ、まずちょっとコメントじゃない、国籍、国籍は台湾、ブラジルか、ブラジルか、ジャパニーズ、俊介静香、パスポートにちゃんとジャパニーズ、しゃべるんすか、頑張れ頑張れ、違う違う、国籍気になる、タイガかわいやー、ちょ、そろそろね、もうもう、まだ出ても何も意味ないよ、もう、もうしゃべることないもんな、もうしゃべることなかったらもう終わりだよ、いやいやいや、俺アピールできますよ、おー、おー、おー、来たよ、カイト君、じゃあ、一言の中で言ってね、いやー、僕のアピールポイント一つだけあるんすけど、前歯が
アピールポイントっす。俺、うん、の今だな。いや、俺だ、俺だ。おったら俺だ。消えます。生放送でね。2本抜いて1本。その前歯どうすんの？その前歯どうすんの？2本抜いて。おんないっすよ、おんないっすよ。ガヤ、前歯2本どうすんの？お、下に林出てきた。どうすんの？僕の前歯は、人より出てる。うん。だから、僕の顔も人より出る。何の話？やらかしたな。やらかしたわこれ。バイトのインド人。違う。ぶっ込むところ大変。ぶっ込むところが違う。ぶっ込むところが違う。バイトのカレー屋さんじゃないからね。おい。全員アウター行ってこい。アウター行こう。アウター行こう。アウター行こう。ってもらうから、ファイトお前。1ヶ月前からこれあるって言ったじゃん。あーもういつもやっちゃって、いつもやっちゃって、これやめろ、どうすんのこれやめろ、もうでもみんなバイバイするんで、バイバイ、もうええじゃん。タイガさん、バイバイ、もうバイバイしとくか。ほんじゃタイガさん、タイガさん、終わったよ。ここで終わったよ。お前ら寒い、寒すぎる。何カイト、何ここで終わっちゃうんすか。一番左ね、カズキ。なんか俺自分のいいコメントで拾ってるから。もうシュンスケしかないやん。もうシュンスケ顔でかしかないやん。いやもう、いやそれは間違いない。見せられにバイバイやめて。本当に見せるからね、俺結構見せる。見せ物やん。でかめの日本にしたら。あと俺、でかすぎね。本当にシュンスケくん美味しいね。その通り、美味しい。もう俺美味しいよ。ほんま美味しい。まあだってコメント多分俺でもう炎上するぐらい好きだよ。あれどっちかというとラビ君で炎上してる。本当に本当に。俊介汚いんじゃないの。ブラジルだ。とりあえず俺はマジブラジルだ。でかいでかい。お前ら本当もういいや。もうお疲れ。はい。やべえ。もう順序決めないんだから。はい、それはね、タヤ君とヘナ君とカズキ君とカイト君でした。バイバイ。よっしゃ。聞いたね。じゃあね、ありがとうございました。待ってるから、みんな待ってるから。俺のね、寂しがってるから。じゃあ、それはね、まあね、もう偽なるみ感がすごいな。まあね、あの新人の子はね、元気いっぱいの子が多いのね。皆さんね、見に来てくださいね。それではね、俊介美味しい。多いですね、確かに美味しいよ。よく分かってんね。じゃあ、それではね、ラストのね、新人くんの、います。うん、おんね、まだいきますね。はい、レオくん、あやむくん、そしてね、ライトくん、そしてゆうやくん、おー、そして翼くん、おー、おい翼くん、おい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 、おたっておれやんけ、お前。おたっておれやんけ、おい。シュンスケの顔が粘りづらい。確かに粘りづらい。ほんますか。粘りづらい。すごいあーしゃー。それでは一人ずつ自己紹介していこうか。誰か行こうかな。なるみかいね、なるみかい。じゃあなるみかい、ゆうやくんか行く。なるみかいよ、みんな。ゆうやくんか。なるみかいことだね。ゆうや全員なるみかいじゃんね。これですか。あ、そうやで。湘南さん、B 型、連城ゆうやです。趣味はレオさんって知ってるのか。趣味は楽器と、あとは筋トレです。筋トレっていうのは、実は元陸上自衛隊でした。おぉ、おぉ、おぉ、あなたを守ります。おぉ、おぉ、おぉ、絶対考えたよ。出てきた。おぉ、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 今日あのライフル持ってるから、ライフル、これね、これ守ります。あ、これライフルだったっす。これライフルね。あのなんかこのなるみ会のなんかこの人に紹介してもらったんですけど、まあね、今日も支えてねってことで、レオです、よろしくね。おい、これなんと言っても全員なるみ会ですから。これが本当に知ってた。これがね、なるみ会の、なるみ会の好きなあゆむです。まあなるみ会って言われても無理やり入れられた感じなんで、これからも本当はそうですね、アンジュさん、アンジュさんの弟子なんですけど、無理やりなるみ会に入れられちゃって、まあこれからも頑張っていこうと思ってます。いやいや、お前ら全員なるみ会だろ。はい、ライト、ライト。出身葛飾区、もう完全に東京人、もうめちゃくちゃハーフって言われますライトと申します。鼻だけはい、この鳴海俊介に紹介された鳴海俊介のものです。呼び捨てね。全員怖いよ、それちょっとね。どう、4人は
ね、なるみ会としてやってるけど、ちょいちょいレオさんって来てるけど誰これ欲しい。なるみ会やけど、なるみ俊介好きな人いる？いやあの、なるみ会っていうのも、和也代表が一番トップだから、なんかあるやな、和也代表あるあるとかある、なるみ会あるある、なるみ会あるある、そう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 、そろそろ代表、なるみ会あるある、そろそろ代表あるある、そろそろ代表、なんかある、まあ、座ってますと、宅に、で、その時に、俊介さんの担当のお客さんがいる時に、まあ、なるみ会として紹介されるみたいな、で、座りに行って、紹介して、もうすぐ吐けるみたいな。あー、ちょっと紹介されたのに居座れないみたいな。それはお前のトークないかじゃん。いやもうそうだ、お前のトークか、内勤のある内勤のミスか、お前のトークかないからな。まあね、それはしょうがないわ。はい、これからやな。もうこれから頑張っていきますわ。そろそろ行きますか。そうだよね、もう時間やね。本気出します。時間ね、フェイトとしての本気出します。本気ね、本気ね。でも、この4人の中でさ、はい、俊介示す女の子いないよ、おかしいだろ。へぇー、おぉ、何枚くつだったんやっけ。ナンバー今月は8ぐらいでしたね。おぉー、あの俊介が、あの今月は絶対もう3番、あ、龍也さんに勝つんで、だいぶ俊介です、龍也さんに勝つんでって言ったら、もう、ご援助って話。あ、じゃあ、アンジュにも勝つわ、アンジュにも。アンジュにも勝つわ。おぉー、俊介顔でかいいや、前から時歩きなんやねん、ほんまに。今月ね、僕、ね、あのフェイトナンバー目指すんで、よろしくお願いします。おー、朝日、あの1000万売ります、1000万ドヤ顔おかしいだろ。いろいろあるよね。1000万売ります、よくそこ座るだろ、お前。真ん中でね、俊介アドバイザー人事担当やんか。シャツがカロリーと同じ色してる。ほんとだ、俊介人事担当やんか。カロリー、俊介、誰のこの中で誰が一番売れると思う、先に。ね、これマジで言うんすか。マジで言うよ、ここはもうね、まあ、マジなんすか。今頑張ってるとこ見てるやんか。マジっすか。これ頑張ってるとこ見てもいいし、これ4人で俺が一番悪いっすもん。この4人だったらやっぱレオかな。いやいやいや、だからみんなにも聞いてみようからね、まあ、この4人で誰が売れると思います、うん、みんなコメント書いて、コメント、コメントね。1、2、3、4の4人、4です。うん、誰が一番売れると思う。ライト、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 ブラストってやる、ブラストって、ブラストって何、ブラストってクラブメイトのライト、ライト、ライト、人気やな。ライト、めっちゃ人気。ちょっと待って、遊びすぎて、遊びすぎって言われたけど、おい、これはライトって正直もう、ライト、おめでとう、ライト、イエイ。でも、重圧一番受けてんの俺だから、普通ライト、すごい、すごい、すごい重圧をね。ラジオ神、そろそろじゃあ行きますか、本気出しますか。じゃあ本気出してください、本当に。そうそう、ヘイトのね。それでは、皆さん、最後何か一言、レフトとかね言う一言、なんか投げればもう、まあね、まあね、投げろ撤退やけど、なんか一番俺重圧受けてる俺なんで、本当にマジで一番ね、静かに毎回ね重圧をね、受けてるんで、頑張ります。よいしょ、よいしょ、よいしょ、いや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 、申し訳ない。はい、それではね、はい、ゆうやくんとね、ライトくん、そしてね、レオくん、そしてあやむくんでした。よいしょ、よいしょ、よいしょ。どうも。ね、いやーやな、うるさいわ、お前。あ、すいません、うるさいわ。いやいやいや、まあ、新人の増えたな、新人な増えましたね。十分か、グループで一番多いのはうちなんでね。なあ、俊介うるさいデブじゃないわ。うん、あ、それじゃね、一旦じゃあ CM 行きましょうか。で、ここから、まあ次はまたガラッと変わってね、行くんでね。顔でかい、やめて。まあ、とりあえず一旦 CM です。一旦 CM で、ありがとうございます。自分で買いかけてんじゃねえのか。開かないドアない。売り上げ上げるための全てがここにある。考えてる時間がもったいない。お前の気持ち一つだ。じゃあどこで働くの。エースコレでしょ。さあ、エントレンションで働こう。
上京して1ヶ月、ホスト未経験、入店1ヶ月目の俺がナンバーワン、金も女も全てを手に入れた。これからこの歌舞伎町で一番のホストマリル。携帯、スーツ、住居、全て完備。 BS グループパール、楽しい。ルービックキューブ、楽しい。ブスいじり、楽しい。次は終了。マジ終わった。自分を変えたい全ての人へ、さあフェイトへおいでよ。はい、なので後半はね、幹部大集合でございます。やっと来たね、やっと。あと一つ言っていい？前通らんといて、前通らん、前、おーい、やばせー、今めっちゃ高い、今かぶってる、かぶってる、前通らんといて、かぶっちゃうじゃない、どうしても。ラン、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 もっとこっち、ラン、ラン、ラン、これそっちも良くない？あ、こっちの方がいい、うん、あ、俺映んない方がいいよ、多分。顔でかいから映んない、顔でかいよ。じゃあもうちょっとこう、ね、ずつだよ、ずつ。もうちょっとこの手前な感じでさ、3-3で、あの、アンジュがこの、ま、ど真ん中っていう感じでいいんじゃない、うん、俺超座りづらくなってるから。じゃあ、とりあえず、あの、一人ずつ紹介していきましょうか、まず。ほんじゃあ、映った、映った。誰か行こうかな、じゃあラン、うん、映った、映った。はい、自己紹介。か、顔でかくないだろ、お前。ちゃんと昇格したの言えよ、お前。そうですね、フェイトのね、西川ランスと言います。いや、今月ね、リーダーになったんで、はい、みんな顔覚えてください。よいしょ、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 よいしょ。はい、続いてん、自己紹介、どこ見ればいいあれですか。うん、こんにちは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 。夜だけどね。うっせえ、顔でかい。はい、すいません。今月からなんか補佐になったんですけど、みんなよろしくね。名前は名前、名前、名前、うっせえ、デブ。はい、めっちゃいけんじゃん。はい、次いけんじゃん。はい、翔くんいくか。あ、いつもおなじみ相沢翔です。さっきの、それさっきの CM で、うん、みんな見てたと思いますけど、楽しい。あれ、あれ、これじゃないよ。最もやばい。これじゃないよ。何これ、新しい。何これ、これじゃないよ。どこやこれ。あれ、次に言うの誰だ。何これ、映ってるのかな。あー、放送事故もありますよね、もう。今の放送事故びっくりしたよ。パールパール。あ、それではさっきの、さっきの CM で、はい、相方の、相方のカラス君です。よー、何してんの。いや、これ、僕の、ペットなんでね。さっき、見てもらったと思いますけど、さっきの CM は、放送事故なんで、はい、次行ってもらいましょう。はい、しょー、はい、しょい。シュウスケの顔の放送事故って誰がシュウスケの。はい、俺、俊介は歩く放送事故とか今歩いてないから。うるせえ、俺の番だよ、喋んじゃねえ。めちゃなりすぎだ、お前が。いつもいつもいつも。あれ、これカメラどこっすか。カメラファスト。あ、どうも、アンジュです。そうですね、俊介は気持ち悪い、よいしょー。関係ないで、関係ないよ。何の話よ。からの、ん、あれ、はい、やっぱり、どうも、春崎ちばさです。いろいろね、話回ってるけど、アンジュさん、ニキビ治りました。フェイトから横浜にツイキャスでなんか、ニキビ触ってた。ちょっと黙ってもらっていいですか。黙って、黙って。そう、ちばさん、ウィンクしてって。黙って、え、なんでね。なんで、横浜出るんでね、僕、横浜行くんで、まあ、おいおい、いろんな告知があると思うんで、楽しみにしてください。あと、コメントしてね、いっぱい。バサツ飲め以外、バサツ飲まないから、飲め以外ね、お願い、よいしょ、よいしょ、よいしょ。はい、あ、俺か。俺だ。そ
それだっけ、それだよね。手上げて、手上げて、はい、誰、はいはい、これ知ってる、こいつ、ちっちゃいの、こいつまあ知らないやつはいないと思うんだけどもおぉ、まあいないだろうね、世の中ほとんど知らない、これを見ててくれる人はいないと思うけど、世の中ほとんど知らない、まあとはです、どうもね、一郎さん、うん、そう、一郎え、とはどこで売ってんの、はい、どこで売ってんの、いや、トークね、わかるわ顔でもないから、そうそう、トークで売ってるんだけど、シュウスケ息しないで臭い伝わってるよ、伝わってるよ、で、ちょっとで、イベントの告知、結構いい匂いだぞ、俺6月の17ね、イベントやるんで、おだいぶちょっと、先だけどね、6月まあ、2ヶ月あったら顔はできるでしょ、まあまあそやな、うん、だからまあ、よろしくね、よいしょい、わらせ、来ましたね、僕の番ですね、僕の番です、食い気味やな、どうもどうもどうも、食い気味、まあ、一番多分俺へのコメントが多いと思うんですけど、どうも僕はなるみ、自己紹介したいけど全然ないけど、大丈夫、まあ、自己紹介したんですけど、なるみしゅんすけということでやってますけど、まあ、俺がね、4月8日ね、お前はなんと、あさってで、あさって僕のね、昇格戦やるんでね、今見てる姫、おお見てる姫、おお、うん、いつだっけ、で8日だって言ってた8日、見てる姫ね、僕の紹介するね、もしね、よかったらね、来てもらってね、うん、まあ、よくなくても、うん、ありがとう、これよくなくても、うん、まあ、来てもらってね、あーおいバカ、あ、まあ、次はじゃあ代表お願いします、あー、そうだそうだ、なるみの、トップお願いします、あれ、なるみのトップ、どうも、ごめんなさい、どうも、そうです、なるみしゅんすけです、はい、名前違う、名前違う、名前違う、クラブフェイト、顔の出方しめを、このメンバー、見て分かる通り、盛り上がってますということなんでね、いろんなもうイケメンたちを、揃えているんで、皆さんどしどし来てください、さらにね、6月上旬には、横浜店、出店予定になっております、決定しました、そしてね、16日から、北海道、16日から北海道、行くんですけどもね、そこでね、出張面接の方をおおやろうかなと思うんでね、もし北海道の人で、見てて、ベイト興味あるなって思う子いましたら、ブログの方で、詳細の方お伝えしたいと思うんで、よろしくお願いします、いやーね、皆さんね、紹介したところなんですけど、一回コメントを拾いましょうか、さっきまで拾ってたので、でみんなコメント書いてくださいね、すぐ拾うから、どんだけ、まあ、逆にどんだけ俺のこと好きじゃん、コメントすごいな、本当に今日のコメントすごいよ、しゅんすけ一発芸、だいたい出されてるよ、しゅんすけ一発芸だね、ライター、顔で撮ったらライターね、レフトの方に行ったね、今な、うん、ドサンコですね、そうなんや、部活部ってなんすか、太田って書いてる、太田さん俺やん、それやめて太田よしみ、いや、まあ、結局は龍一さんなんかなんかそういいよ、そうアンジュアンジュなんか言っとけよ、お前こいつらに、アンジュ言っとけよこいつらにアンジュよろしく、こいつらによろしく、アンジュ、こいつらにね、お前な、見てる暇あったら店来い、カスしない、やめとけよ、おいやめとけよ、お前おいやめとけ、おい、結局はそうだよね、いいよアンジュ、いいよ、結局はそうなるよ、お前も言っとけよ、それシュンスケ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 8日のこと、変顔やめてって書いてるよ、じゃあ変顔じゃない、この顔だよ、いや俺もともとだって、もう俺この顔でやめてよ、ちょっとシュンスケガツンとよ、お前さ見てろ、イベント前だからちょっとガツンとやっとけよ、はいよ、コメント長い、早く言って、コメント長い、いやいや、ほんとだよ、いちいち長い、ちょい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 、早よ、さあ、いちいち長い、2、いやだからお前、これ見てるやつら、お前、ほんとお前、もうコメントしてんだよ、お前、見せ声しねえ、カス、いとしけ、いかがでしたか、炎上、言ったことないよ、つまんねえくせにしゃくどんじゃねえ、つまんねえくせにじゃねえよ、しかも流れてるから、もう、読みたいから、コメント読む
ていうテレが読もう。俊介その顔やめて。8割俊介やからな。ほんまやで、まあ、はい滑ったーってすごいね。炎上商法やめろよ。大体好きなんだろうな俺ら。ドアのアップ見たいってよ。俊介ドアのアップ見たい。ライドさん呼んでって書いてるよ。ライドさんや、ね、ライドさんは一旦大丈夫です。次回大丈夫です。次回デニッキはやめて。デニッキはデニッキって何。デニッキはやめて。何やった何やった何やった何もやってないですよ。最近めちゃくちゃ炎上してるんですよ。監禁偽物そうそう名前変えようか。誰やねん。誰や。俺か。偽物俺や。俊介か。整理前の嫌な葉っぱ。本物だから。カラス元気あ、カラス元気っすけど。カラスどこ行った。カラス帰った。で、翔さんもなんかちょっとカラスあります。翔さん代表指名できるよ。あ、できるよ。大丈夫。ラ出ろ。あ、しゃべれって。これ安藤とかやばいでしょ。だって来たよ。やばいね。太田光来たよ。太田義文。俺本名やめて。太田光じゃないから。太田義文の方や。もう安藤俊介って俺の本名出てますからね。もうおかんの名前は。おかんの名前は安藤博美ですけど。太田博美じゃなかったでしたっけ。やめとけよ。俺のおかんの名前出すのやめろ。ほんまに吉文な、自分でも吉文って言われへんわ。あれやりましょう。あれ俊介の横誰って。俊介の横誰。あれ誰ですか。トワいます。あー、いいんじゃん。肩出してるやつ。ちょっと一旦変われよお前。ちょっとマイク前これ逆に行けよ。ちょっと逆にグイグイマイクやってくれ。やってくれ。俺来た。あ、やろうか。こっちがめっちゃ見やすい。あ、俺示しよう。みんなおっさんドーランクナイツバスさん。ほんでね、あれやな。スタンドっぽいやつ言った方がいいし。スタンドっぽい。皆さんコメントでありがたいけど、ちょっとね、一個でみんな聞きたいことがあって、キャッチフレーズつけるのは何がいい。おお、ありますね。一人ずつ行こう。いいね。よいしょ、来ましょう。キャッチフレーズ、キンキンで困ってる人誰。ちなみに、はいはいはい。それは俺じゃないもん。男本にかけますからね。そう、まあ、大事で俊介需要ないよ。おかしい。僕ワンワンもうなくなっちゃう。じゃあランかよ。ランはいおいで。はいまずランから。うん、前この顔を見て。なんだろうな。アップこの顔を見て、この顔を見てキャッチフレーズなんだと思いますか。キャッチフレーズ言って。もっと前に向かい。インスピレーションで。キャッチフレーズってなんすか、そもそも。はい、お疲れっす。逆にね。はい、これキャッチフレーズ。キャッチフレーズ。もっと来ない、もっと来ない。見えてない、見えてない。はい、この顔を見て、なんかキャッチフレーズお願いします。キャッチフレーズ。歌舞伎の骨ええんちゃう。はい、じゃあ歌舞伎の骨で決まります。はい、次行きましょう。早い。歌舞伎の骨で。はい、次。はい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 。いいね、いいね。もうまいよ、もう歌舞伎の。じゃあね、ランのキャッチフレーズは歌舞伎の骨で。おめでとう。イエーイ。やばいっしょ。いや、それやばいっしょ。採用ね。で、次はゆう。巻いて、ゆう。じゃあゆうくんね。ゆうくん来たよ。じゃあね、この子のキャッチフレーズ決めてください。どうですか。イケメンよ。イケメン。イケメンよ。なんかしゃべっていいよ。なんか来たよ。面白いのつけてください。お、なんだろう。歩く放送事故の俊介で書いて。何がよ。エロ切ってきたけど。エロ切って。あ、それでよ。あ、歌舞伎のニャンニャン。みんなジョイ。歌舞伎の犬。歌舞伎の犬。あんまりいい意味じゃないからね。ジョイ。歌舞伎の犬でなんとかなるとか思ってる。歌舞伎の犬、歌舞伎のワンワン、歌舞伎のほくろ。歌舞伎界の。ほくろなんてあります？ほくろなんだろ。歌舞伎の愛の戦士。あ、ええやん。愛の戦士。まあ、それ答えるわ。生まれた。あれ。俺もいいわ。歌舞伎の愛の戦士いいっすね。お前黙れ。歌舞伎のダースベイダーなのね。いいね。どうしようかね。何にしようか。 T シャツやば。 T シャツやば。じゃあ欲しい。ちょっとアップしてもらって。 T シャツ、ちょっとアップしてもらっていいですか。あ、うまい。ほらほら、セイントセイヤみたいな。歌舞伎のセイントセント師匠。セイントセイヤ。これうまい、これうまい。マジでうまい。 T シャツいいね。すごいな。もうそれでいい。何でもいいっすよ。じゃあ歌舞伎の T シャツやばおで。めっちゃおもろい。じゃあ、翔くんじゃあ前。いやー、こっちでか。2カメ。早く。あれ翔やね。2カメ翔やん。はい、来たよ。ライト遠い。ライト遠いよ。
ライト、ライトさんがやってるから昨日聞いたやつ言ってください。ああ、いいね、キャッチメイトお願いね、はい、僕何話の黒ひょうって言われてたんで。おおおそれ以外はどっから？競馬選手。それが以外どっから？歌舞伎のスタンド。歌舞伎のスタンド。オッケー決定決定。オッケー歌舞伎はい、勝負だろ。歌舞伎のスタンド。あ、歌舞伎の松崎しげる。歌舞伎の松崎しげる。アンジ君、アンジ君来ましたよ。次も次、もう時間ないから次も歌舞伎のスタンドめっちゃ好き。ジョナサン・ジョースター来たよ。はい、次やな、アンジ君。はい、どうも。何がいい？何やろ。木村拓哉ではないですよ。誰も言ってないよ。じゃあどうする？みんなキャッチフレーズ。かっこいいやつ、かっこいいやつ、かっこいいやつ、かっこいいやつがいい。歌舞伎のキュウリ。歌舞伎のキュウリ。あのさ、歌舞伎の顔面テロリスト、いいな。あはははは、シュースタイル。早い早い。俺はまだ早い。決め顔してって。決め顔して。決め顔。何がえ？いいね。おー、歌舞伎のマコ。悪口サイボーグ出ました。悪く1億プレイヤー。悪く1億プレイヤー。じゃあはい、歌舞伎の化粧品売り場でいいじゃん。俺決めていい？うん。なんだっけ、何サイボーグだっけ。歌舞伎のサイボーグ。悪口サイボーグ。悪口サイボーグ。悪口サイボーグ採用。はい、次行きましょう。はい、こっち、こっち。次、横浜代表のね。あ、こっちだ。春崎さん。何チンカスなんて。はい。春崎来たよ。あの横浜行くんで本当に。エルジフレーズですけど欲しい。来たよ。チンカス枕、チンカス枕。おい、エルジ。歌舞伎の。黙れ。春巻き。いや、もっともっとなんか斬新な、斬新なやつ欲しい。浜寺。斬新。歌舞伎の人、歌舞伎の青逃げ。もう NG コメントでいいんじゃないですか。NG コメント。新宿2丁目って書かれてますよ。どれにしよう、どれにしよう。塩ラーメン出てる。塩ラーメンいいよ。歌舞伎の色、騙し屋。歌舞伎のポンポン。過剰テーマ。歌舞伎の塩ラーメン結構好きだった。じゃあさ、歌舞伎のじゃなくないもん。浜の どうしようか。歌舞伎の方眼投げるから。向こうの空を向いてください。父さん、父さん、あっちっす。ほら、中つけて。見えたよ。顔薄い。怖い。後ろ怖い。スタンド。肌野のイケメン翼ってこうやってるやん。めっちゃ横浜のエロ大使。よく肌野なんて知ってるね。横浜の G スポバサス。結構横浜の薄味っつも結構好き。あ、もう横浜のエロ大使じゃないですか。横浜のエロ大使。横浜翼ってもう名前変えた。ねえねえ、対面は無理だわ。スタンド横浜に入ってる。ブルーライト横浜ね。ブルーライト横浜いいよ。横浜翼ブルーライト横浜で行きますか。もうその戦いは絞ってください。もう決めましょう。決めましょう。やっぱり。え、どれ。自分で決めるよりなんか前に決めてもらった。ブルーライト翼。じゃあ浜のチンカスでいい。浜のチンカス。浜チン。お前ら次のチンカスだ。どうしますほんじゃ。どうします。もう時間もあれなんで。これ今決めんの。はい、もう今決めましょう。誰が決めんの。決めてんじゃん。でみんなで決めましょうか。何がいいですか。俺は横浜市塩ラーメンとそっち系うまいよ。俺薄いタンクトップすげえ好きなの。あった、そんな。いや、今日の服やん。今日の服。T シャツ。浜の G スポット大使もよくないですか。浜の G スポット大使。横浜 G スポット翼もいいけどね。春崎ブルーライト翼もいいですけどね。春崎タンクトップ翼。それさ、ミドルネームやん。どうしようか。すげえ俺の好きなやつ。どうしようか。いや、もう春崎つ、あのタンクトップ翼でいきません。もう逆に言えば春崎翼でよくない。でもキャッシュレーズはどうしようか。CM だって。決めてよ。じゃあこれ決めてちょっと CM 行きたいんで、あの決めましょう。じゃあ浜の G スポぐらいで投げておきますね。浜の、じゃあ浜の G スポでおめでとう。はい、 CM 行くよ。 CM ねー、行った。 CM
トゥモロー。いっぱい飲んだ次の日って冴えないよね。せっかくの可愛い顔が台無しだよ。余分を内側から取らなきゃ。飲んでも綺麗を守る。飲むならセキュリティフィールベター。お前のことが好きやけん、ずっと一緒にいるさ。本営と書いてマジなんだよ。お前の太陽に俺はなりたい。ダメかな。誰の女にもなるな。俺の女じゃない。プロポーズされたいならソウル。トワくん、ね、じゃあ、トワくん、トワ、おっ、お前もタンクトップか、はい、お前もタンクトップか。いや、トワの、キャッチフレーズ、皆さん、トワ、鼻先なんかめっちゃ書いて、来たよ、鼻つだよな、来たよ、そういうの言ったら、お前、鼻にチョコチップとか言われるぞ。歌舞伎の置物来たよ、それな、歌舞伎の置物来たよ、安定じゃない。歌舞伎のオブジェもええけどな、来たよ、歌舞伎の置物多いな。お前のタンクトップ、トワトワトワ、あ、ええやん。何する何する、鼻くそほくろ、やめろやめろや、歌舞伎の用紙どうしようか。あ、トロール人形は分かんない、いいね。あ、歌舞伎のオブジェ推しもいいよね、うん、歌舞伎のオブジェが多いね、やる気スイッチね。肌の代表翼も OK だけど、ね、歌舞伎のやる気スイッチ、顔面1000万プレイ面白いっしょ。ええやん、これええやん、間違いない、顔面1000万プレイでいきましょう。じゃあそれでやりましょうか、それでいこう。じゃあ顔面1000万プレイ、キャッチフレーズはね、歌舞伎、顔面1000万プレイ、すごい、すごい、一番なんかしっくりくるよね、面白いね、一番しっくりくる、なやっぱり。じゃあしゅうすけいく、しゅうすけ、しゅうすけはね、アップお願いしてもいいですかね。もっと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 、そうそうそう、近っ、近いよ、はい、書いてあるのが歌舞伎の偽物、歌舞伎のナプキン窃盗犯。それじゃん。どうどうどう、どこどこ、カメラここ、おえーとか、おえー、歌舞伎のナプキン窃盗犯、顔面崩壊プレイヤーで、歌舞伎のシュレック、シュレック、学生です、皆さん学生です、この人学生、大学生です、はい、東京経済大学です、略して東大です。おー、歌舞伎の2丁目、顔面プレイヤーですか。まあ俺のちょっと永遠の永遠の、もう何でもちょうだい、永遠の大学生受けだ。卒業できねえのそれ。それ前言ってたんですけど、顔面マイナス1000万とかやめて、永遠の留年生、歌舞伎の浪人。いや俺顔で売ってんだけどな。いや永遠つながりいいね、永遠の大学生、顔面マイナス1000万したんだけど大丈夫、存在0円プレイヤーとかすごいっすね。すごいよね、それいいね、めっちゃ面白いね、ちょっとすごいよね、顔でかデスタムーア。それがいい、それがいい、それでは大丈夫ですよね、歌舞伎のトーマスじゃなくていい、大丈夫、デスタムーアで、感謝トーマス、デスタムーアやつ、すごいね、俺行きたい、それで行きたい、すごい、大丈夫、どうする、どうする、いやもう何でも決めてください、もう全然歌舞伎のいい人、全然俺も顔で売ってるんだよ、サモアニア、いや普通にかっこいいでしょ、だって俺普通に顔面歌舞伎でクラッチス、何でも何でもいい、顔でかデスタブーアで、顔でかデスタブーア、デスタブーア分かんないでしょ、ナルミリューネにっていう名前もある。何、いやもうちょっと、もうすごい一番来てるね、コメント、ね、ありがとう、顔面崩壊プレイやれ。何でもいい、何でもいい、顔面崩壊プレイやれよ、すごい、俺もう歌舞伎のじゃなくて区役所通りのでいいやん。いやもう全然、もう何でも顔配信、それはいい、いやお前近いよ、なるみ汚し、下げろ、なるみ汚し、なるみ汚しやめてください。ショックやった、緑の人に似てるって感じ、歌舞伎の勘違いだよ、おかしい、一番 NG コメント多い、顔面クラッシャー、かっこいい、顔面クラッシャー、顔面クラッシャー、なるみ系では行きたくないんで、千年に一度のモアイって言われてるやんか、なるみ汚しは嫌なんで、どうする、決めて、
え、みんなだってもうこんなにそれみんなに決めてくださいよ。もう顔面顔面クラッシャーかデスタムーアか。俺は好きだ。俺はデスタムーアが好き。顔でかデスタムーアが癖になる顔よかった。癖になる顔いいっすね。顔がクソ。やみつきしっす。やみつきしっす。どうしようか。いや、うまい。顔でかデスタムーアじゃないっすか。もうじゃあ、シュースケロな。ありがとう。キャッチフレーズ俺、顔でかデスタムーアで。よいしょ。ていうか、どれも褒めてないよね。ふざけんなよ。大丈夫。一人ずつ自己紹介します。じゃあ、いいね。改めてします、ね。顔デカデスタムーア。どうも、はじめまして。顔デカデスタムーアっていう構成で。みんな覚えてるよね。自分のキャッチフレーズ覚えてる。キャッチフレーズ。自分のキャッチフレーズ。これ俺のお客さんも見てる。のスタンド分かりづれえな。もう一回自己紹介したの。イベント前にすごいね、もう俺とかも。な。じゃあランから自己紹介しとくか。自己紹介。うん、さっきのキャッチフレーズ。じゃあ、ね、あ、そうですね。歌舞伎のね、骨です。はい。まだ、歌舞伎ないんで、これから歌舞伎の骨としてね、歌舞伎町にね、あの僕の名を広めていくんで、お願いします。はい、どんどん行こう。これ何でしたっけ。歌舞伎の骨です。 T シャツやばおらっけ。斬新だよ。本当に一人だけ明日からは毎日できなくて。よろしくお願いします。歌舞伎のスタートです。よろしくお願いします。次行こう。行くわ。もう時間ない。やっぱどうしよう。俺浜の G スポーハルス翼です。よろしく。よろしく。はい、次なんだっけ。悪口サイボーグです。よろしく。はい、次フェイトプラスで画面なんだっけ。画面一斉マプレイヤーよいしょー。はい、どうも顔デカデスタムーアです。はい、それで皆さん、今日はね、これでラストになります。次ね、今日のショータイム出るのは、フェイトプラスなんで、皆さん、来週も見てくださいね。今日はありがとう。よいしょー。終わり終わり。あの、もうちょっとだけ時間ある、あと3分もない。あ、リュウヤ俺の30分。俺のほんじゃ、僕のあれください。俺、僕のキャッチフレーズ。キャッチフレーズなかったからね。ワンワンダッシュじゃなくてね。ラスト。はい。何しようか。ねえ。何しようか。はい。来た？ないんか？どうもお会いしたら。とりあえず、4月4日僕のイベントなんで。よろしく。ラスト？ラスト。俺のイベント来てね。俺のイベント、リアさんのキャッチフレーズ、俺のイベント、4月8日です。お願いします。キャッチフレーズは？キャッチフレーズは？キャッチフレーズは？コーデカデスタムーアでーす。コーデカデスタムーア。全日本ホスト歌がうまい王座決定戦。全国1万人の在籍ホストからたった一人選ぶ今大会で、本格的アーティストデビューするのは一体誰なのか。参加資格はホストであることのみ。現在参加者募集中。ナイトチューブはあなたの夢を応援します。チケットお問い合わせはニコナイト @nightchube.net まで。怒っている感覚に投げかけるすべもなく、たまり込んだことにすがる。何回目の錯覚だ。笑っていたろう先まで使い込んだかも。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。君がいる世界を